Welcome to Happily Ever After Podcast Episode Number 117、今日はブラジル音楽のピアニスト、作曲家、そして痛み解消ラブを主催されている米田牧子さんをゲストにお迎えしました。牧子さんはすごく面白い経歴をお持ちの方で、小さい頃からピアノ、クラシックピアノをされていて、でも途中でちょっと方向転換をして、外資系企業で働かれている時にサンバと出会い、サンバダンサーとして活動するためにニューヨーク、キューバ、ブラジルに移住されたというすっごく面白い経歴の持ち主で、なんか一言で言ったらすごい自由な生き方をされているなと思ったんですけども、そしてなんと現在はイスタンブールにお住まいです。マキコさんは、ブラジルに行かれてから音楽活動を再開して、そして、ブラジル音楽の巨匠たちと一緒にアルバムを作るということまでされたんですけども、その巨匠たちと一緒に作った時のその一流のミュージシャンの姿勢っていうのが、その一流の世界で生きている人々にすごい共通することだと思ったので、そのお話もすごく興味深くて、まあ、とにかく何から何までとっても面白いお話ばっかりだったので、ぜひ最後までお楽しみください。こんにちは。大人の女性がモヤモヤした現状から抜け出すお手伝いをしているファイナンシャルライフコーチのゆりです。このポッドキャストは、自分の人生も良くしたいけど、周りの世界も良くしたいと思っている女性のための番組です。ソロエピソードでは心理学や NLP、マインドフルネスなどに基づいたマニアックな話をしています。どのように考えればモヤモヤから抜け出せるかといった話が中心です。インタビューエピソードでは世界で活躍する女性に今までどんなことを考えて生きてきたのか、またこれからどういう世界を作っていきたいのかというようなことをお聞きしています。リスナーの皆さんのためになって、しかもやる気が出てくる明日から一つでも新しいことができるような番組を目指しています。質問、リクエストなど受け付けていますので、ぜひインスタの DM かメールまでご連絡ください。詳しくはショーノートのリンクをご覧ください。音楽から始まって何ちょっと間違えたって思った方いらっしゃるかもしれませんが、今日のお客様が、ミュージシャンということで、最初に牧子さんの素敵な音楽をちょっとだけ、サンプルでね流させていただきました。これは後から牧子さんにもお話ししていただく、ブラジル音楽のアルバムの中から一曲ちょっとイントロのあたりを撮らせていただきました。もちろん牧子さんの了承も得ています。さて、こんなめちゃめちゃかっこよくないですか？もうかっこよくて鳥肌立ちますよね。すっごいもう鳥肌立ったんですけど、その他にも彼女のアルバムにはなんか聴いてるだけでこう目頭が熱くなるような曲とかもいっぱい入ってて感動しました。なので今回のインタビューぜひお楽しみください。今日はブラジル音楽のピアニスト、作曲家、そして痛み解消ラボを主催されている米田牧子さんをお迎えしています。牧子さんは4歳からピアノを始めて、数々のクラシック大会で入賞されましたが、学生時代は国際公務員を目指して、大学院で国際関係を学ばれました。大学院時代にブラジル音楽と出会い、再び音楽を始められました。卒業後は外資系企業で働きながらサンバダンサーとして活躍し、退職後はニューヨーク、キューバ、ブラジルでダンスや音楽を学ばれました。その後日本で音楽家として活躍されていましたが、
2011年からブラジルに移住し、ブラジル屈指の音楽家と一緒に共有されていました。そして2020年からイスタンブールに移住され、新しい生活をスタートされました。マキコさん、今日はよろしくお願いします。よろしくお願いします。ありがとうございます。マキコさんの、YouTube ビデオとか Facebook で、音楽に対する思いをのビデオがあったりとか、また、アルバム聴かせていただいたんですけれども、すごい感動したので、ぜひ、このリスナーの皆様にも、聞いていただいて、マキコさんのことも知っていただきたいと思って、今日は楽しみにしていました。では、私もです。ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあ、自己紹介からお願いできますでしょうか。はい、村瀬さん、はじめまして、湯田真紀子と申します。なんか、女性同士だから年を言ってもいいと思うんですけど、今48で、で、ね、ご紹介していただいたように、なんかいろいろ今、いろいろやってきてて、で、今は何をしてるのっていうことだと、音楽家と、あとはその痛みのケアとか、痛み、心の痛みとか、体の痛みとか、その総合的な痛みに対して、それをまあなくすとか、もっとそこからパフォーマンスを、自分のパフォーマンス上げていくぞみたいな、そのラボをやっています。で、私の人生を、なんか、ちょっと考えて、今日のインタビューのために考えたときに、31歳までは、会社にもいたし、なんだろう、一般的になんか、いいよねって言われて、なんか、いい子ちゃん路線で来てたんですけど、なんか、そのままじゃつまないなと思ったりして、で、31歳から、まあ、会社を辞めたこともあるし、自分の人生ってなんだろうみたいな、ことで日本を出て、まずニューヨーク行って、とかそこからこう私その出た時には音楽家になるなんて全く思ってなかったんですけど、でもハッとあミュージシャンになるんだって決めて、それで今に至るっていう感じなん、そうなんで、なんだろう、31まではすごくいい子ちゃんでした私多分。でその後はあとはなんか自分に素直にみたいな、自分の人生やって理想的な、そんな私です。あ、そうなんですね。ありがとうございます。はい、それ31歳の時に何かあったんですか？あのね、なんか30、やっぱりみそじって言うんだよね、30代ってあれみそじって言うんですよね、確かね、はい、みそじを過ぎて何とかでって言う、日本でに結婚したりとか10歳になるみたいな、なんかそういうのをパッパッパ聞くようになって、でその時は何だろう、とにかく宣伝部っていうところにいたんで、すごい仕事は楽しかったんですよね、うん、でいろいろ自分でプロジェクトをやったりとか、ラジオ番組を上げたし作ったりとかいろいろやってたんだけど、でもなんかいつもなんか足りないな、なんか足りないなと思っていて、お金はあるけどなんだか足りない、なんだろう、でもとりあえず今楽しいからや楽しいってやってたんだけど、もう30過ぎてなって、その時に60歳になって、私会社員って嫌だなって思ったし、ちょっと宣伝部から営業に行くってことになったこともあって、このまま私人生終わりたくないなって思ったんですよね。じゃあ、いや、やめようと思って。で、その時、まあ、サンバもやってたし、サンバダンサーとしてやってたから、なんか、よし。サンバダンサーとして一応極めるんだみたいな、なんか感じで決めて、で、ニューヨークで、とりあえず、なんか今やってること、いろいろ、何かが、もうニューヨークは縮図だと思ってたんで、世界の、ニューヨークは世界の縮図だと思ってたので、だから全部試せるだろうと思って、で、ニューヨークまず行って、で、試したいと思うのを、スリップ試して、バレエとかもやってるとかして、全然できない。で、次、キューバ行って、で、その時、社会主義だ。カストロさんもまだ生きてらっしゃったし、社会主義って何だろうって気になってたし、だから、まあ、とりあえずキューバ行って、でパーカッションしてダンスやってってやってたんですけど、その時にダンスを本格的 なんか国立舞踊団みたいなところに入っちゃって、でそこでやった なんでそこに入れたのかちょっと全然覚えてないんですけど、やったらなんか蝶のように舞う人たちと一緒にこう練習させられて、私全然これプロとしてやっていけないって、そこでもうはっきりももう分かって、もうこれは無理だと。
って、じゃあどうしよう、ダンサープロじゃないしな。で、まあいいやと思ってブラジルに行って、それでサンバ踊れてたんで、サンバダンスとかでやってたんですけど、なんかその、いやダンスはプロでは無理だなって分かったんで、いや、なんだろうなってこう考えてた時に、ふとこう、なんか本当心の声ってああいうのだと思うんですけど、ミュージシャンってかっこいいって思ったんですよね。ミュージシャンって、なんかあのミュージシャンっていう響きすごくしっくりくると思って自分がこう話した。ミュージシャンってこう自分で口にした時に、わあ、かっちょいいなと思ったし、なんか、わあ、これいいぞ、これいいぞ、私これって、なんか勝手に自分で思って、本当に今それだけで、よし、やろうと思って、一からあのメジャーコードって何とか、マイナーコードって何とか、それをブラジルで始めたんですよ。なんか、後半にされたし、なんか、うち何やってんだなって最初すごい思いました、ね。面白くなってないみたいな。そう、すごい。ポルトガルがまずわかんないみたいな。へ、そのさっきの、あの会社員の時に何か足りないっていう、その何かは何だか分かったんですか？うん。ね、なんかやりたいとか、なんか自分だっていう、なんかその、なんか自分がなかったんでしょうね。なんか会社にいれば、誰でもいいですよね。誰でもいい、なんかそうって言うと会社員とかでも怒られそうなんで。なんか、私がいなくたって会社は回るんですよね。だから、うん、なんか私じゃないかったんですよ。なんかそれだったと思います。私はもともとそういうタイプではなかったっていうことだったと思うんだけど、うん、そういうことかな。幸せ感とか、なんだろう、やりがいとか、自分でやってるスリリング感とか、なんだろう、自分で立ってる、自分で自分の人生を支えてるんだとか、歩いてるんだっていう、それかな。なるほど、なるほど。自分にしかできないっていう、うん、自分の人生っていうことです。そう、うんうんうん。ずっとそれを探してたと思いますね。自分が、私が一番できることって何？小さい頃から音楽を、うん、クラシック音楽をされてたんですよね。そうですよね。で、それで国際公務員になろうと思って、一旦、もう完全にやめたんですか、音楽を。やめましたね。だから大学の時の友達は、私がピアノをやり始めて、なんでみたいな。聞いたことがない。そうなんです。その時ってなんか他の周りの、だって、あの、コンクールとか行かれてたんですよね。はい、行ってました、行ってました。じゃあ、周りの人から、もったいない、もったいないとか言われなかったんですか？言われたんでしょうね、きっとね。うん、でももうなんか自分の中でクラシックはもういいなみたいな。だから4歳から18歳までだったし、もう修学旅行もなんか官民の中持っててみたいな。あ、そうなんですか。大変。休みとかグルーとか、うん。全然楽しくなかった。あ、そうなんですね。一旦完全に離れて、ブラジル音楽は最初ダンスから入られたってことなんですけど、なんでそこまでハマったんですか？いや、だからこれって本当になんでなんだろうって、私がブスブスとブラジルの友達、ミュージシャン友達に言ってた時、なんで私はブラジルに行くんだろうねみたいな。そう、なんか自分で友達に聞いてたんですけど、自分もってなんか本当に誰かが、まあ、女性でも男性でもこう誰かを好きになることみたいなもんかなと思いましたが、私だから仕方ない。私は別にブラジルに行きたいと思ってたわけでもない。でも、サンバを聞くと、お尻がムズムズして、もうじっとしてられないっていう、そういうなんか肉体的な現象が起きてしまうし、別にそれはなんか、私がしたいからとかじゃないですよ。もう、でも、わさわさしちゃうんですよ。仕方ないなっていう。なんなんでしょうね。本当自分でも本当ずっと聞いてて、なんでなんだろう。その30代でちゃんとしたっていうか、ちゃんとしたというか、まあ、社会的に受け入れられていた、そう会社員だったところから、いきなりこう外国に行ってダンスを勉強するっていう時は反対とかはなかったんですか？いや、もう反対だけしかなかったですね。今でもまだ言われます。なんでお前はあんなにね、お金も儲かってたし、
とりあえず名前がある会社だったし、なんでそこを辞めるの？でみんなピアノをね、私がやってたわけではないから、ただ踊ってるね。なんか、どうすんの？そんな、ピアノ？本当に誰も指してなかったと思うんですね。でも私には迷いがなかったんですよ。まあそうなんですね。なるんだ、終わりみたいな。それでどうこうじゃなくて、いや、なる。私なる、なるんだ。で、その時も誰かに呼ばれたとかなくて、ただ一人で行って、どうしようみたいな。行っちゃった時に、行って着いた時の、どうしよう、私パウトがあるか分かんないでしょ。じゃあ。おすすめしない。すいません。キューバに行かれたのはなんでなんですか？キューバは、本当にその時は、もう踊りだと、もう信じてた。私は踊っていくんだって信じてたから、うんうん、それに合わせてピラティスとか、その体の作り方とかも学んでたので、キューバはそういうことをちゃんとしっかりしている国だって聞いてたんですよね。だからもう、そこで極めようと思って、で、キューバに行ってて、踊りは絶対パーカッション大事だと思ったし、すごい好きだったんですよ。私、太鼓持って、自転車で公園とか行ってポンポン叩いてる子だったとか、女性だったんで、30歳に。だから、いや、ちゃんと本格的にやりたいと思って、やるなら現場に行ったと思って、キューバで、あとは、社会主義を知りたかったと思ったし。どんな生活なんですか、キューバって。今はすごく変わったんですけど、本当社会主義国だなと思ったのが、スーパーに物がないとか、耐久性だとか、その時は確か1ヶ月のお給料がみんな5ドルだったとか、で、ビールが2ドルだったとか、そういうなんか分からない。飲めない。みんなどうすんの？そう、飲めないか、だからみんなその外国人、観光客とか、で、商売、レッスンしたりとかね。で、私も本当に知り合いがいなかったんで、いや、それこそ本当になんか、やばいな、私知り合いないなと思って、ニューヨークからキューバに行くときに、どうしようと思って。でも、別に私、牛とか動物の世界に行くんじゃなくて、人間の世界に行くんだから、きっと食べるとか寝るとか、なんかみんな同じ欲求があるわけだし、絶対大丈夫。とりあえずついて、で、いや、どうしようと思って、で、よし、散歩しよう、散歩して、音が聞こえたら、そっちの方に行って、すみませんって言って、話して、私に踊りを教えてくれませんかとか、なんかね、スペイン語で言えばなんとかなるだろうって、一人を知れば、そこからその友達に広がり、そこからまたその友達に広がり、まずは誰かを探さなきゃ。本当に道を歩いててポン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 太鼓の音がしたからそっちに行って、そしたら踊ってるお姉さんとかがいたから、そこで、もしもしって言った話して、すみません、私も教えてくださいそんなことで広がっていきました、ね、あ、そうなんです、すごいですねそのなんか なんだろう、 こう次に起こることが予測できなくても大丈夫っていうのは昔からそうなんですか？わかんないですよ。わかんないな。それは初めての質問ですね。昔からそうかどうかわからないんですけど、なんか、もし私に誰か困ってる人が話しかけてきたら絶対助けると思うんですよ。まあ、助けない人もいるだろうけど、でもその人はまあその人でスルーして、で、さっき言ったけど別に私、牛に話しかけるわけです。なんで牛に出てくるかわからないけど、牛とか象に話しかけて相談するわけじゃなくて、人間に話しかけるんだから、絶対に何かなるだろうって思ってるのかな。面白いですね。でもなんかそんなもんだろうなって思ってます。そうなんですね。じゃあそれを日本でやるかっていうと、結構やれないかな。逆に身構えてしまうかもしれない。そうですよね。日本、まあ場所によるとも思いますけど。言いづらいな、なんか。確かに。まあ、大阪とか行ったら多分全然大丈夫だと思います。
ねえねえ、あ、そうですよ、ね、うん、東京は。うん、なるほど、なるほど。え、じゃあ、その、キューバのその国立舞踊団っていうのはサルサとかですか、じゃなくて、バレエとかなんですか、どういう、何を踊ってたんですか。その方たちは近代的なものでした。コンテンポラリーで。あ、そうなんです。うん、だから作られてるんですね、自分たち。ああ、なるほど。もうすごくアフリカの影響が強いので、だから後で分かったけど、ブラジルにあるカンドンブレとか、そっちとすごく似てましたね。イシェシャの、イシェシャとかそのカンドンブレっていろいろ神様がいらっしゃるんですけど、海の神様の踊りとか、なんかそんなんだったような気がします。そんなのも勉強したし、そうなんです、それもミックスされてましたね。うん、サンバとはまた別な、なんかとても、なんだろうな、アフリカンチックな踊りですね。そういうのされたんですね。でそこブラジルはもともと行こうと思ってたんですが、ニューヨーク、キューバ、ブラジルっていうことで考えてはいて、うん、その時にそこの参加密に興味があって、ニューヨークは世界の祝日だから絶対に自分でやりたいと思って、すべてそこに集まってきてる、すべてが集まってきてるんだから、がそこでなんか自分方にしたいと思って全部見せるかなと思って、でキューバはまあ先に、ブラジルはサンバを踊っていたって言ったし、今それで、ブラジルに行きましたね。でもサルサあんまり聞きたくなくなっちゃって、もともと6ヶ月以上いようと思ってたんですけど、その前にちょっとさ、キューバは出てブラジルに行きましたけど。あ、そうなんですね。ちょっと毎日聞いてられなくて。あ、そうなんですね。そんで、ブラジルで音楽を始めようと思われたってさっきおっしゃってたんですけど、はい、ブラジル音楽ってやっぱ全然あれは何ですか、リズムももちろん違うと思うんですけど、なんか音階とかも全然違うんですか、いや同じです、クラシックと同じ。あ、同じなんですね。同じで、リズムも全然違うし、ハーモニーとかもすごく独特、メロディーも、ブラジルらしいですけど。ああ、そうなんですね。それを、なんですかね、よくわからないんですけど、そのもうクラシックやってたから結構すぐできるような感じなんですか？できないです、できないです。楽譜を読むことはすっごい助けになりましたね。なんか、それは逆に向こうはそんなにクラシックが盛んな、ね、ヨーロッパとか日本にクラシック楽譜って読んでなくて、ピアノも少ないし、今、昔多かったんですけど、今は少ないし、ギターとか、そっちの方が、みんなさ、弾かれるんですよね。で、楽譜を読むっていうことに関しても、もう日本はすごくレベルが高いと思うし、みんな大体1回見れば、それで弾けちゃう人たちが、多分、ゾロゾロいると思うんですけど、ブラジルはそういう方があまりいなかったんですよ。もっとみんな耳でとか。プロの方でも楽譜を読めない人はたくさんいるし、なんかその点私すごくなんかすごく役に立ちましたね、私が。だからといってじゃあブラジル音楽聴けるかというと聴けます。何が違うんですか、どういう何が難しかったんですか。一番今でも難しいと思うのはグルーヴですね。リズムがやっぱりヨーロッパとかのカウントの仕方と盆踊りとも違うし、でアフリカから来てるので全然そのまずグルーヴっていうのが分かるのに時間がかかりました、波っていうか、それを表現する弾き方とか、メロディーをただ弾きゃいってもじゃないです。そこかな。そうなんですね。それは多分一緒に演奏して中に入り込まないと、その波を自分で感じられない。そうなんですね。しかもそれは本当にもう耳の訓練なのか何の訓練なのか分かんないけど、すっごい違いますね。そうなんですね。なるほど。なんか確かにサンバ踊る、パーティーの前でサンバ踊る人いるじゃないですか。いきなりなんか、
サンバとか流れたら踊り出す人とかいるんですけど、うんうんうん、なんでこの時にこの足が出てるんだみたいな、よくわかんないみたいな。これは一体どういうカウントの仕方をしてるんだっていうのは。そうですよね。うん、そう。でも表面的に見ても全然すごい特別な感じだし、うん、それを一回表面的に理解したとして、じゃあ詫び、例えば寿司を食べ、寿司が作れました。大体同じような形はしてるけど、そこにじゃわびさびだとか、なんか日本人が持つ空間の美しさとか、静けさの美しさとか、その間とか、それがわかるかというと、いや、それは見ただけじゃわかんない。わからない、うん。やっぱりそこに暮らしてみたりとかしないとわからないこと、ね。それが彼らのブラジル音楽だったらグルーヴ感でしたね。そうですね、そうですよね。なんか全然すごい表面的な例えなんですけど、私プラハに行った時に、街のあちこちでみんなが音楽を演奏してるじゃないですか。はいはいはい。で、やっぱそういうところで聞く、普通に耳慣れているクラシックの音楽でも、なんか全然日本でなんかアルバムで聴いてるのとはもうなんか全然違う、なんか空気感とかも全然違うし、っていう、ああいう感じですよね、多分。そう、もう本当なんか言葉で言いづらい空気感。なるほど。それが文化だと思うんですよね。そうなんですね。じゃあそんな、なんか、そうそう、全くの、なんていうんですかね、異国というかアウェーなところに行かれ、そこでブラジル音楽の巨匠たちとアルバムを作成されて、しかもご自身が作曲した曲でリーダーとして、はい、アルバム作成されたんですけど、はい、ブラリレイリズム、なんか久しぶりに、なんか、すごく素敵なジャケットなんですけども、ね、はい、このアルバム、バリー・レイ・リズモっていうのは、うん、ちょっとどういう意味か一度リスナーさんに教えていただけますか。はい、ブラシ・レイ・リズモって言って、うん、私が、まあ、私の中で私が作った造語だと思ってて、ブラジルにリズムってなんかそのなんか主義、うん、日本でもそうだと思うし、うん、なんか自国のものって自分たちでそんなにすごいよって今はね、うん、日本すごいよって、日本の文化すごいよって言うようになってると思うし、そういう気持ちでもね、日本の方もいると思うんですけど、なんかそれをブラジルでも同じことで、今ボサノバ聞く若者なんてほとんどいないし、だいたいサンバを弾くミュージシャンでダサかったんですよ、ちょっと前まで。だからみんなジャズばっかりで、なんかぽっかり本当ブラジル音楽を演奏するピアニストとかいない時代もあったくらい、いないっていうの言い過ぎだけど、本当にそういうこともあったんですよね。だからもう世界ではボサノバとかもすっごくね、聞かれてるし評価も高いけど、もうブラジルではもう昔のこと。意外ですね。っていう感じ。なんか私たちが、じゃあ演歌とかね、民謡とか、みたいな。で、ちょっとジャズとかかっこいいとか思っちゃったりとか、やっぱりそういうあると思うんです。お寿司みたいな。イタリアンとかいいみたいな。なんか、そういうイメージなんだ。そう、だからそれは全くブラジルでも同じことで、だからダサいんですよ、なんか自国のものって。でも外国人バリバリ 100% の私からしてみたら、すごいかっこいいと思うし、それが好きで演奏されてるミュージシャンたちもまだたくさんいらっしゃるんだけど、でも世間的にはなんとなくマイナー的な雰囲気、まだというか、まあって、で演奏する場所もちょっとずつそこ減ってきたりとか、っていうのもあり、でも私は本当に大好きで、もう本当に好きだっていう気持ちだけでブラジルに行き、そこからポルトガル語を勉強して全てこうやって、でもそれを支えたのはなんかブラジル音楽もすっごいなんだかわかんないけど、すごい私を引きつけたものだったんですよね。だからそこを
私はブラジレイリスモっていう名前にすることで、なんか外国人だけど、私は外国人だけど、本当に素晴らしいと思うから、それを自分で言いたいと思ったんですね、自分のアルバムとして。でも、その、ブラジルにある音楽を演奏するわけではなくて、それと私ができる私なりのものをつけて、うん、で、表現したものがこのアルバムです。そうなんですね。なるほど、なるほど。日本人で、私もあんまりそのブラジル音楽とか普段聞かないんですけど、あの、サンフランシスコとかだと結構おしゃれなカフェとか行くとボサノバがかかってておしゃれな雰囲気なんですけど、そうそうそういう感じのイメージで、あんまり聞いたことないんですけど、ブラジル全然かかれないですよ。あ、そうなんですか。聞かない。へえ、そう。でも、マキコさんのそのこのアルバム聞いた時に、なんて言うんですかね、ノスタルジーみたいな感じのを感じたところもあって、なんかちょっと日本っぽいところもあるのかなと、そういうふうには聞こえないんですけど、なんとなく感じる感情がノスタルジックな感じだったりとかしたので、なんかノスタルジックな感じって私はブラジル音楽全般に感じるんですよね。明るくても暗くても、なんかサウダージっていう言葉があるんですけど、サウダージってすごくみんな大事にする言葉で、なんか日本語で言うと郷愁とかになって、懐かしいって思う気持ち、友達に会いたいって思う気持ちだったり、なんだろう、国ってなんかすごい変だ、ふるさととかでもいいし、食べ物でもなんでもいいし、その、ああ、懐かしいなって思う気持ち、彼らすっごいそういう気持ちが豊かな人たちだと思って、だから、なんか、キャラキャラ楽しいですっていうだけではなくて、やっぱり生活もすごい大変だし、こういう多国籍だったし、もう混ざり合ってるし、だからその故郷、ふるさとへの懐かしい気持ちとかすごくあると思うんですよ、すごく中に。だから、で生活ね、なんか、難民の国だし、難民か、移民だ、ごめんなさい。移民の。イミグレーションだ。だから難民じゃない。だからそれがすごくあると思うし、もちろん私も10年間日本から出て、で、作ってるし、それはめちゃめちゃ寂しいって思って作った曲もあるし、だから本当にそれが全部、そこに入ってる。そういうことなんですね。マキコさんは日本には帰りたいと思ったりされますか？思います。なんか特に父と、ね、母が、父が90歳、母が84歳とかが、やっぱりすごく思いますね。そうなんですね。そうなんですね。まあ、なんかそういう、じゃあ、そういう思いもあったりして、で、このアルバム自体にはどういう思いを込めて作られたんですか？だから本当にその、さっきお伝えしたようにも、ブラジル音楽への、なんだろうな、敬意とか感謝とかもすごくあったと思うし、あとはもう、なんだろう、今の自分がそのままぽっこり出たものだから、これで、なんだろうな、何かをしたくて作ったわけではなかったから、なんか、マキコらしさみたいなことを追求していきたいけど、誰のものとかではなくて、私が作るものっていうのを、なんか、形にしたいっていうことだった。そしたらこれになったっていう。で、じゃあ、トレーラーとか見てたら、みんなさ、なんかすごくこう、ピュアな感じ。すごい年取ってる方もいらっしゃるんですけど、すっごいなんかピュアな感じ。そうなんですよ。本当にね、私そこが本当にミュージシャンの方たちって言うんだけど、みんな本当に音楽に対して、もう、音楽が自分だから、なんだろう、嘘
はないんですよね。音楽を演奏してる時に関して、うん、特に彼らって本当にブラジル音楽を作ってきてる人たちで、ベースの人なんかも巨匠の中の巨匠っていう感じの方なんですよね。で、音楽監督をしてくださった方がずっとそのベースの方と仕事をされてきてて、本当ブラジル音楽を引っ張ってきた方たちで、で、彼とやれって言われたんですよ。私は自分の音楽を見せた時に。で、彼は本当にもう音楽で溢れすぎるほど溢れる音楽だから彼と演奏しろって言われて、で、させていただいたんですけども、巨匠の巨匠の巨匠でずっと音楽をやられてた形。だからこそ多分、うん、もうピュアなんだと思いますので、それのトリオにね、彼らと出会うまで私6回くらいトリオを変えてるんですよ。あ、そうなんですね。この人たちやって、この人たちやって、この人たちやって、で、やってきたけど、なんかうまくいかなくて、で、行き着いた方たちが彼らだったんですけど、あんなにピュアなミュージシャン見たことない。あ、そうなんですか。びっくりしました。本当にびっくりしました。で、すっごいこれぞ、これだから巨匠なんだなって思う、その音楽に対する姿勢、すっごく学ばせて。じゃあ本当に短いトレーラーなんですけど、マキコさんのページにある、で、5分ですかね、お話しされてるんですけど、そのベースの方がお話しされてるのを聞いてるだけで、うわ、涙出てくるぐらい感動しました。すごい感動。何かよくわかんないですけど。すごいんですよ。本当彼すごいんですよ。本当にすごい。もう私も彼と出会えたことは本当に人生の宝だなと思って、うん、すごいんですよ。すごい、いいですね。いいですね、そういう出会い。音楽家としても、そう、音楽家としても、うん、もう予想つかない音を作ってくる人だし、なんだろう、人間としても全くエゴとか、なんか鼻高とか、ゼロ。ゼロですよ。ゼロ。お願いだから教えてくださいっていう感じで来るんですよ。すごい。もう彼、本当にこう、全て準備されてくるし、9日間リハーサルができたんですけど、それをもうまで、大体みんなリハーサルしないで、レコーディングしてあがるんですけど、彼ら違う、練習しよう、練習、ちゃんとしよう。もう毎回リハーサルして、で、録音するから、リハーサル、録音してねって頼まれて、もちろん。パルメントはしてたんですけど、で送って3時間か4時間かもっと5時間くらいのリハーサルを送るんですよ、リハーサル後に。で彼がそれを全部聞いて次の日来るんですよ。あそこ聞いたけどね、ああいう風にした方がいいんじゃないとか。で、なんなのこの人たちって本当にびっくりしました。聞いてくるんですよ、リハーサルの内容を。それでアイデアを作ってくるんですよ。ここで僕こうした方がいいと思って、ここ一泊ちょっと伸ばそうか、一応ここ変えようかとか、ちょっとそれで練習してみよう、やってみよう、やってみようみたいな。で、自分たちがいいと思うまで練習するんですよ。で、やっぱ違うね、みたいな。それの繰り返し。もうすごいな、それ。なんか、本当にもう、拝みたくなる感じでした。だから、一から作ってきたんだよって彼も言ってましたけど、本当に、彼らにとっても初めてのタイプの音楽だったと思うので、何がマキコは言いたいんだ、何がこの音楽は言いたいんだっていうところのことからみんなで力。すごいですね、それはすごい。それはもう、ちょっとこれね、リスナーさんちょっと聞いてほしいですね、これ。アルバム聞いてください、皆さん。iTunes とか Spotify、Spotify であります。あとでリンク貼りますから。はい。はい。じゃあちょっと、痛み解消ラボについてもちょっとお聞きしてもいいですか？うん、痛み解消ラボっていうのは、どういうものなんですか？ね、もうそれね、もともとなんでそこに行き着いたかっていうことをお話ししたら、多分って分かってくださると思うんですけど、なんか音楽家としてバーって言ってた時に、ドクターストップがかかったんですよ。もう弾くなって言われて、で、痛くて弾けなくなっちゃったんですよね。腕が一応弾くだけでもピッてなっちゃって、それでもう我慢して弾いてたんですけど、もうちょっとそれ以上やってたら本当にダメだろう
やめなさいって言われて、それってなんか絶好調だったから、うん、っていう感じで、どうすんの？で、それで、そこから救ってくれた技術っていうか、手法が、アレキサンダーテクニックだったんですよね。で、それは直接アレキサンダーテクニックっていうよりも、それをちょっと音楽家のためにアレンジされた先生に出会って、で、音楽家のためのボディーコンシャスネスっていうことでやられてた方に出会って、で、初めのレッスンで、弾けるようになったんですよ。すごい。なんか何が起こったんだろうっていう感じだったんですよね。で、じゃあそれまで何もしてなかったのかっていうと、そんなことはなくて、腱鞘炎になったりとか、もう腰が痛かったり、ヘルニアもあったんで、腰が痛かったり、肩こりだったり、いつもどこも痛かったり、全部やったんですよ。なんかスポーツ整体とか、手の専門家の病院に行ったりとか、針とかもう何でもやりました。もう占いも行った。そしたらなんか変なのがついてるとか言われて、もうなんか何だろう、もう神頼みくらいもう全部やって、でも結局ドクターストップになってしまった私を弾ける状態にしたのか、一体何なのかって私も知りたかったので、なんかもっと半信半疑だったけど、その教員養成に2年間通って、それで、めでたく去年卒業し、で、ちょっと自分で今経験を見ながら、やっぱりその、実際になると違うと思うので、今、いろんな方にこう、接触させていただいて、経験を積みながら、なんかもう、やっていくぞ、本格的にやっていくぞっていう、まあそういう段階で、だから、なんて言ったらいいんだろう、痛みがある人、が痛みが解消されるっていうことにはつながったのでつながるし、あとは何だろう、そこの痛みが出る原因を自分で探るっていう自分探しみたいな、それがなんかスピリチュアルとかでは全然なくて、もっと自分の体を使った気づきをするんですね。なんだろう、なんか痛みが緊張、心の緊張とか心のストレスとかから生まれてるっていうことに、自分の体ですごい今いい音出たけど何だった、今ここにこう意識を持ってたからだとか、それをいちいち自分の体でチェックしながらできるので、なんだろう、誰かにこうしなさいって言われてやりますとかではなくて、やってみよう、実験してみようっていう、だからラボなんですけど、こういうことちょっとやってみようとか、なんか自分の体ですでに持っていることを、なんて言うんだろう、なんか、なんて言葉にすると難しいかも、ぜひやってみましょう、一回っていう感じなんですけど、実験を通して自分の癖に気づいて、そこから、癖に気づくから痛みを作っていた癖がなくなって、で考え方の癖とかも変わるから、違う方向にこう可能性がどんどん出ていったりとか、音楽のパフォーマンスが上がったりとか、人生の、それこそ人生のパフォーマンスが上がったりとか、私がトルコに来たのも絶対それだと思ってるし、ブラジルだったけど、いやちょっと待って、それ何だったの、なんかプレッシャーじゃないの、他の人の目を気にしてたんじゃないのとか、自分がやりたいと思ったことではなくて、こうしなければならないと思ってたからじゃないのとか、いちいちそういうのを自分とこう体験しながら、自分で気づいていって、あ、そうだったかもしれないから、違う方向を見てもいいかもとか。なんだね、本当はただ痛みで始めたんですけど、結局、その、痛みって大体その心の緊張とかが、そうですね、焦りとかプレッシャーとかから来てることが多いから、あとは自分を大事にしないとかね、やりがちな日本人みたいな、私もそうだったし、そこに気づくことですっごいいろんなことに気づいたりとか、あ、そう、すごいですね。目になってないんだ。いや、でもなんか分かる気が
うん、ああ、確かに、うん、わかります、わかります。でもなんか、コーチングでもあるんですけど、何ですか、こう、なんか痛いじゃないですか。痛い時にひたすらこう、うん、ここにどういうネガティブな感情があるんだとかを、ひたすら書き出していったらいつの間にか痛みが取れてたりとかするんですよ。そうそう、だから多分アプローチはね、ゆりさんのアプローチはそういうアプローチで痛みが取っていくっていう、もっとなんか楽しく楽ちんなっていう方向にね、みんなをこう連れて行かれたいと思っていくんですけど、私は、まあ、それも例えば今簡単にやると、うん、例えばね、その頭と首のここだけに意識をふっと持ってて、で、なんとなくこうふわって、ふわっていう感じをこう、パッてこう、自分の体の中に持っていくとかだけでも、うん、すごくなんか変わったりとかね、するんですよね。面白いです。やらない、やる、やるとか、それをね、ただ、例えば何も感じられない。あったとしても感じないことイコールが悪いことではないですよね。でもそこで今悪いと思って自分がいたよね。でもそれなんで、うんうん、それは感じない他と違うってことに悪いって感じるから でそれは何だ、自分が決めてる、誰が決めてるとか、なんかそういうこといちいちこう分析してたりとか、うんうん、これはどういう方におすすめしたいですか。もうみんな生きてる人みんなだけど、でもなんかね、本当にスポーツ選手でも、ね、多分ね、アレキサンテクニックっていうわけではないんですけど、自分の体のね、ボディーマッピングっていうんだけど、首がどこまであるとか、手はどこから入っていますかとか、足ってどこから始まってるとか、そういったことをいちいちチェックしていて、分かることだけでも、なんだろう、屈伸が良くなったとかね、ヨガで、ね、できるようになったとか、自分の体を知るっていうこともすごく役に立つので、泳ぐ人、サッカーする人、ゴルフする人、あと音楽家とか、なんだろう、でもね、プロジェクトとか、ね、起業家にもできるんじゃないかなと思って、うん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 、今私ちょっとそっち系の人たちにも今やってるんですけど、どういう可能性があるか、私そこはちょっと新しい分野なんで、うん、どうかわからないんだけど、でも結局は自分の気持ちがいろんなことを決めていたり、動作ね、自分の心がこうなんか感じたことが体に絶対反応するし、感覚でも反応するから、多分すごく同じじゃないかな。それはオンラインでされてるんですか。すごい、はい、今全部痛みはすごくもう簡単とか、結構簡単だったです。そうなんですね。もちろんね、本当に医師ね、医師の治療が必要な方もいらっしゃるので、その方たちもいらっしゃいますから、それはもう違うところに行っていただきたいけれども、ね、このラボで軽減する方はほとんどですね。面白いですね。面白い。だ、自分の体を知るっていうことは本当に心も知ることも大事だけど、体もすごく大事だなって私は思います。なるほど。ではありがとうございます。じゃあこれからどんな世界を作って、その中でどんな役割を果たしていきたいですか？それね、なんだろうなと思ったんですけど、多分ね、ゆりさんも同じかなと思ったりしてるんですけど、私と関わった方たち、音を通してでも、このラボを通してでも、が、なんだろう、よかったな、みたいな。あ、この音に会えてよかったな、あ、このセッションやってよかったな、ちょっといい感じ、いい気分になる。そういうお手伝いをしたいなと思って。
なんかそれってそういう人たちが増えたらそこからまた増えていくしっていう、うん、うん、本当そういうことをやっていきたいなって思いますね、うん、で、うん、私ができることをちょっとずつやっていきたいなって思うし、音楽に関してもだろうな、すごい何ができるかなって分かったし、あとヨガをね、ピアノヨガをちょっとやってて、やりかけた時にコロナになっちゃったので、ヨガをやってる時に私のピアノを合わせていきたいなって思うし、すっごい化学反応だったんですよね。あ、そうなんですか。なんかね、それって本当に私がすごいとかなんとかじゃなくて、音がこう人をクワッてこう自分の中に持っていく力とか、うんうん、音を聞くと、そう、なんかわかんないけど、なんか出たとかあると思うんですよね。うんうん、それって音が持ってるパワーで、はい、で、絵画があり、アートに絵画があって、うん、絵画でちょっとご説明できないことに詩が、ポエムかね、あって、うん、そこでも言えないことで音があるみたいな、うん、そういうなんか言われてたりもしてるから、音って本当最終手段というか、一番奥に、突き刺さる、なんだかわかんないけど、なんか波動だからね、うん、波動だから、音は波動だから、私たちの体はほとんど水だから、そこでなんかワワワワワンってなるのかなとか、うんうんうん、なんか全然わかんないけど、それに、ワッていくんですよね、音って。そこに私のエゴとかがなければないほど、多分ワッていくんだと思うんです。だから私はそこ、私のフィルターをね、私がフィルターになって、音をワーってこう伝えるね、うん、なんか音楽家としてやっていきたいなって、それでね、音を感じた方がわー、なんかすごい良くなったみたいな、なんかすごいなんかアホっぽいんだけど、それでいいと思うんですよね。なんか今ちょっと楽しいとか、なんかほっとしたとか、うん、なんかそんな役になれたらなって。あ、そうなんですね、すごいな、うん、すごいです、面白いですね、うん、面白いそれ、ありがとうございます。じゃあ、今もやもやしてるけど、これから自分の道を作っていきたいと思っている女性に、どうやって一歩を踏み出せばいいか、アドバイスがあれば教えてください。ねえ、なんか私自身も今全然もやもや中で、もう、すべて変わったんで、私の中で。なんか民族の大道じゃないけど、地殻変動が起きてるから、なんか、もやもやっちゃもやもや。で、そのもやもやってなんか、もやもやしてる私って思いがちだけど、別にもやもやがいいんですよ、それでっていう。なんか、なんだろう、どんな状況でも、そこに、だからなんだっていうのを加えなければ、なんか何でもいいんですよね。なんか、もやもや、丸って、だから何っていう。だからな、悪いのみたいな。もやもやでいいじゃん、的なね。うん。だからなんか、もやもやしてる私ってならないで、はい、もやもやです。終了。それを、なんか、そんな自分であろうと、なんか、ガンガンやってる自分であろうと、なんか、はい、私っていう感じで、まずはそこで、なんか、悪いとかいいとかそういうことは置いとく。でもやっぱりなんか嫌だから、あんまり楽しい気はないと思うんですよね。だから、私は言う、人に言うとか、言うのが嫌だった。友達にね、友達でも、なんかこんなこと考えてんだけどさ、とか、私なんかにこうなんだけど、どう思うとか、なんか口に出すとか、自分を外に出すって、すごくいいなと思うので、それを勧めたし、なんか人にね、言うのがちょっと恥ずかしかったら、自分でなんか自撮りして、自分でちょっとさ、私今こう考えてるんだけどとか、それもすごい有効だし、出す、とにかく自分の外に出す、うんうん、それも嫌だったら書くとか、うんうん、なんか考えてても分かんないんだから、考えない。なんか確かに。わかんないんだもん、だと思って、うんうん。私がトルコに来るときだって、一緒にね、生きるって思ってる人は、10日間しか一緒にいたことがない人間だったんですよ。本当に。それ後に、5ヶ月のね、スカイプというインターネットで、
かで、でその人がね突然同居ってどうなんのそうなんか考えたって分かんないんですよね。だから私もとにかく言って言いまくって友達にも分かんないっつって、で考えても分かんないからもうやる気ないなって、私はその時になんかやらないか、いや、やらないのはちょっとつまんないなって思ったからやったっていう感じなんだけど、だから考えたって分かんないことばっかりなんだから、なんか考えたって仕方がない、うん、っていう、うん、そりゃそうですね。うん、俺ってなんか何の助けにもなりませんだったら、ぜひセッションで一緒に悩んで一緒にもやもやしてっていう、うん、ちょっと痛み回収に行ってください。いや本当にもやもや、本当に痛みがね、本当もやもや大好きでいいと思います。なるほど、ありがとうございます。じゃあすごい、それは、うん、いや本当に思うんですけど、普通の人は、まあ、ほとんど大半の人は、うん、次これやって次が見えない時ってやっぱできないと思うんですけど、そこができるっていうのがすごいですよね。いや、できてないんですよ。なんか先を決めちゃうからみんな怖くなっちゃうと思うんだけど、うんうん、どうなるかなって分かんないじゃないですか。だから今例えばオレンジジュースとリンゴジュースがあって、なんかどっちが飲みたいのっていう時に、本当に自分はブドウジュースが飲みたいって思うんだからブドウジュースを飲めばいいっていうか、それを重ねていけば必ず自分が思っていることがつながっていくわけだから、うんうんうん、なんかになってるかもしれないし、なってないかもしれないし、そんなことは私も分かんないし誰も分からないし、本当にもう占い師とかなんかですごい能力がある人しか分からないんだから、そこを求めたってなんだろう、ストレスになるだけ、うんうんうん、だからなんかセッションでって、本当に今自分が何を今思ってるかってことを本当に大切にね、本当にじっくり、もうね、早く答えを出そうなんてそんなね、涼しく考えないで、もう分からないんだから10秒くらい考えて何か食べるときでも、うんうんうん、なんかそういう自分をね、愛してあげるっていうか、うん、そうしていくと、ね、うんうん、自然と求めなくてもなんとかなってるはずっていうか、私はそう信じたいし、もうなんか今私はそれ信じたいっていうとこですね。自分も分かんないから、うん、さっきが大丈夫、私も分かりません。ありがとうございます。じゃあ今日、のマキコさんの話を聞いて、はい、音楽を聴いてみたいとか、または痛み解消ラボに興味があるっていう方がいらっしゃったら、どこに行けばいいでしょうか。どこかでシェアできれば、私のメールアドレス、はい、わかりました。インスタグラムも、私のマキコヨネダであるし、確かそうだったと思います、うん、はい、なのでもう全然本当にどっかの近所のお姉さんかおばさんに話すくらいな感覚ですいませんって言ってくださったらいいし、別にそれがなんかじゃあレッスンしなきゃいけないんですかとか全然ないし、うんうんうん、もうブラジル、うちも超ブラジルマインドで、その辺はもう10年間の影響されてるんで、そこでなんかねでもないし、本当全然平気だから、YouTube に連絡先があったような気がします。あ、じゃあ YouTube も、じゃあ、載せときますね。じゃあ、マキコさん、今日は面白い、すごい面白かったです。ありがとうございます。よかったです。ありがとうございます。最後までお聞きいただきありがとうございました。この配信がお役に立ったら、ぜひお友達とシェアするか、または配信登録、星マークポチッと、レビューの方よろしくお願いいたします。現在、理想の未来を自分で作る10の質問セルフコーチングブックを無料プレゼント中です。ショーノートのリンクから登録してください。無料の Facebook グループ、Happily Ever After 未来デザインではメンバーを募集しています。世界各国から自分から世界を良くしていきたいと思っている女性が参加されています。こちらもショーノートのリンクから参加申請をしてください。ご自分のリミットを破って新しいレベルで人生を作っていきたい方のためのコーチングプログラムに興味がある方は、ホームページ www.
yuri-media.com をご覧ください。こちらもショーノートにリンクを貼っておきます。